ポワ、皆さんおはようございます。新馬伏木です。今日なんですけど、まあ昨日からほんまパパ最近うるさいねんってよく子供たちに言われるので、今日一日絶対怒らんとく、ガミガミ言わない、注意もしない、いやこれから当分もう俺そうするわ言いました。もう今日一日全く怒らない日を作る、そんな一日を皆さんと共感できたらいいなと。そうですね、やっぱりお金もそうやし筋トレもそうやし、一日これをしないっていうのをちょっと決めて、今日一日はやる、今日一日は絶対に怒らない、注意をしない、ちょっとそれをやっていこうかなと思います。では、最後までご視聴よろしくお願いします。まあ言うても練習せなあかん、注意までが見わないために髪の毛もすんごいな、ほんま、まあ、子供たちもった言ってまうから、髪の毛こんだけ落としてくれて俺に掃除させてくれてありがとう、ありがとう。あいつも調子悪いな。いや床にもたくさん食べかすとこ落としてくれてなんか嬉しいわ、こんな掃除できるなんて嬉しいです。髪の毛いっぱい落としてくれてありがとう。あー、この原因リオなんよ、もうリオは髪の毛ブワーするから。あー、かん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 、言ってしまう言ってしまう。家事は有酸素です。トイレはまだ綺麗、おじやの残りしようか。こんだけたくさん洗い物できるなんて、自分の食べた分ぐらい洗い物してほしいけど嬉しいな、俺にやらせてくれるなんてさすがやな、あいつら分かってくれてる。あー、芝来て、あと15分で出発せなあかんな。よいしょ、お世話しとったらやっぱりどうしても言ってまうからな、目についたこととかもういちくいちいちくいち俺言ってしまうからな。今日はもう絶対怒らん、練習練習、今帰ってきた時に机ボーンとかなんかゴミボーンとかさえとっても、いやー逆にありがとうと、いやー俺も掃除したかったんだよ、そんな感じ。行こう、まあ子供たち曰くパパ俺はうるさいみたい、まあ自分でも思う、うるさいって。ほんまはな、父親はこう2番手でこう大きくドンと構えたいねんけどな、相方がおったら、お母さんがおって、で最後お父さんに言うでって、お父さんは常にこうおらかに後ろでドンと構えとくみたいな、あかんの、お父さんもお母さん役もせなあかん、難しいって。まあでも一番子供に嫌われたくないっていうか、そんな精神には絶対接したらあかんっていうのは分かってる、ただ今日は絶対怒らない、イエス。高橋君今日は怒らないよ、みんな見とってよ。あ、優の注射いかなあかん、最後の、いつまで放置してんねん。あ、いっぱい落としてくれてありがとう、すごいな、雑巾も大活躍や、もうこぼす人がいっぱいおるから雑巾も活躍するし、俺の二頭筋も鍛えられるということやな。ちょっと時間がないな、あと5分以内で、なんか洗濯もしなくていいよ、俺にさせてくれ、うん最高。いや高橋君は出ます。今仕事がちょっと早めに終わって、違う店舗の万代に来ています。万代好きかで、今から、帰ります。うわ、ちょっと旅行行くんで、土曜日日曜日ほんまちょっとだけ買ったぐらいです。子供らのご飯あるんで、胸肉と。ただいま、あ、踊るよいしょ、あれ、あ、トイレ、あー、あー。
怒らない。床にランドセル置いてくれてありがとうね。ちょっと今日は早いんですが4時着です。で片付けます。で今日お昼弁当持っていなく行ってなくて、実はもう朝食べてからまだ何にも食べてないんですが、だからちょっと今からご飯食べます。お昼ご飯ですね、4時に。いやーこれは飽きすぎ、あかんのよ飽きすぎたら。ルエ君おかえり。あ、どうしたの。いや嬉しいな思ってランドセルそこに置いてくれて気持ち悪いな。いや片付けさせてもらってありがとうなって気持ちよ。なんか気持ち悪い。今日は怒らへんって言ったやん。今日は絶対怒らないで。今日から1ヶ月間、絶対ガミガミ言わないで。小銭あるパパ。小銭あるよ。110円かっさらっていきな。ああかっさらってくれて嬉しい。そういう言葉遣いしてくれて嬉しいな。気持ち悪い。おいってらっしゃい。もうええわ、急がんとこ。急いで食っても一緒。いや実はもうお腹ペコペコでちょっとねめちゃめちゃふらってるんですよね。糖質が足りてないか知らんけど。ほなあともう2時間したら晩ご飯の準備があるんで、日々追われております。高橋よしき。まあ世の中のお父さんお母さんみんなそうやけど、俺だけじゃないんだよ。みんな一緒、みんないい。ちょっともう鶏そぼろ、まあ土曜日あさってから旅行ちょっと行くので、弟家族とみんなでじいじいと。もうまだ振り返るには早いですけど、まあまあ言うても年末じゃないですか。俺何しとった言ったらずっと減量してた気がする。1年間、まあ今年最後って言ってるのは無理やね。やっぱちょっと無理があったね。やりきったけど、まあ子育てと、まあ、SNS もやってるので子育て、家事やら仕事、そしてその自分の体の絞りダイエット、これちょっとね無理があった。僕まだめちゃめちゃ元気な方やけどほんまに倒れそうやもんな。この1年間倒れそうな1年間でした。ずーっとこれに塩とポン酢だけで食ってるよ。あと鮭もねちょっと食べるんで。あれ俺ジップロックめっちゃあったのに。ジップロックの高橋やって言われとったのにジップロックがなくなってる。なんでやろ。見ちゃう。なんかシンプルに塩だけで食べよう。あやっと飯や。お昼ご飯いただきます。シンプルメイク。うん全然いいわ。 OK。 もう減量末期っすよ。そらしんどいわ毎日。ただ前よりは元気。初めて大会出るよりは今の体重でめちゃめちゃ元気。なんかほんまにむちゃくちゃ絞れそうな気がしてきた。楽しみ。あ、その前にマラソンや。旅行行く前に大掃除してから行こう。5時20分、リオが6時半前に帰ってくるのかな。リオは6時過ぎ。時間があるので僕はちょっとやりまっか。帰ってきた。おかえり。今日から私1ヶ月間怒らないって言いましたね。やった。ガミガミ言わない。だからお風呂入ってくれたら嬉しいな。入ってくる。靴下入ってくる。油すごいんでお願いします。はい。はい。あんたかい。おかえり。そうだな。ピンポン出しした。自分家でピンポンダッシュすんな。こっち入ったらこっち入る。あ、ごめん。自分家でピンポンダッシュしてくれてありがとう。気持ち悪い。明日はリオの誕生日なんです。新パパ。足めっちゃ臭いねんけど。すごい匂いがします。あなたの足から異臭はします。あなたの足から残り香がすごいです。9時15分いや結局サムネイルとタイトル全然思いつかへんかった。寝たきれ。なんかこう見てほしいからちょっとだんだんなんかサムネとかタイトルがだんだん大げさになってきてほしい。
悩みどころかといって何にも考えんとパッて出したんじゃ見てくれへんしな。難しいな YouTube。 4年5年目かな。もうまさかの大変なことが。そんな毎日起こったら持たへんからな。さあ明日どうしようか。飯明日一日が取り切ったら明日4誕生日知ってる。どうも食べたいもんじゃないよ。甘えるんじゃないよ。なんでやん。ケーキはケーキは用意するよ。お前あれやろ、プール付きの温泉泊まりに行くやろ。泊まりに行きたい。それ俺が体育終わってから速攻連れてったのから、うん、そうなんです。皆さん誕生日プレゼントはプール付きのホテルやったらどこでもいいみたいなんで、プール付きのホテルに泊まりに行きます。どこ沖縄どこでも。あ12歳か。13。え13。お姉ちゃん13になったの。マジか。13歳。明日胸肉の唐揚げしようか思ったけど、量も思った。唐揚げもいいなって感じだ。どうしましょうか。で胸肉の唐揚げとピーマンの肉詰めな、うん、チーズの。ご飯は午後帯とこか。まあ多すぎやろ。3人は成績が全体で100倍以内に入ったら何でも買える。約束したろマジで。全体的にで、あの総合で総合や。当たり前。お前ここだけバーンよかった。お前社会と国語、お前底辺中の底辺。英語な。英語か。何が欲しい。何でも買ったもん。100万円やったら。おええで、ほんまに安くしたら。あ、よかったよ。たまたま回してほしい。で、携帯を最新の機種にする。携帯を最新の機種にする。ええで、ええで。だって携帯関係ないもん、もう100万円入ってたら。なんで？それとやっとってことやんか、シャワーと。約束な。うん、ほんまに約束守ったろ。全体で100万以内に入ったら携帯最新のやつな。明日の文化祭はみんながリオに向けてハッピーバースデートゥーを歌ってくれてる。盛大やな。盛大すぎやろ。盛大すぎる。自分の食べた分だけ後でします。片付けてほしいな。いや気持ちやで。片付けてほしいなって思うだけの話で。これ1ヶ月間食べてたらババンする。いつかババンちょっとだけ洗ってほしいな。高橋さん、洗面所行ってみて。俺高橋さんのさ、髪の毛、今日朝処理させていただいたんや。綺麗に処理させていただいて、今日さっき見たら髪の毛またすんごい合ってんけど。いや、逆にありがとう。いや、嬉しいよ。そういう、なんかこう、掃除させてくれてるんやろ。あえて。うん、そうだ、ええよ。俺はお前らに優しさやと思うから、全然ええよ。お前らやっぱ優しい。もう今さら。うん。お前らこの家族が気持ち悪い。今まで俺が気づかへんかったんが悪あかんかったん。そうそうそう。そうよな。そう全部俺が悪いよなやっぱり。そうそうそう。そういうことよな。今気づいた。いや今気づいてん。なんか気づかしてくれてありがとう逆に。気づいてくれてありがとう。いやほんまに。やむまに。いや今までほら俺が悪かったわ。ガミが見えてごめんな。お前らがなんか鬱陶しいわうるさいわ親父うるさいわみたいな感じだったら分かったわ。じゃあ1週間また外生活、うん、いや逆に外で生活したい。お前らに家を譲りたい。全て気持ち悪い。ほんま気持ち悪い。なんで当たり前やんか。ほんま動画切れたで。え動画切れたん。お前ら調子おんないあんまり。どすきますぞ。ええのに。じゃあ今日俺のせい。一枚、あのこれ寝れません。これ一枚で無理です。え寝れないです。腰痛爆発します。高橋さん、ポン酢直してくれたら嬉しいな。無理やったら直すけど。え、お願い。はい、行きますよ。いいよ全然いいよ。全然いいですよ。前回の食事から3時間。そろそろ食べようかな。7時半まで我慢しようかな。40分。全然サムネができない。そう、僕は最後の、食事します。あかん、なんかほんまにボディービルダーみたいな飯になってる。でも意外とかもうこっちの方が簡単かもしれんな。慣れてしまったら。僕の晩ご飯です。と玄米180です。いつもやったら携帯注意するけどしません。自分で気づかないとダメです。もう言ったとて一緒だと分かりました。私は
さあ9時前です。私は出発します。少女はお菓子ボリボリ食うてます。じゃあ行ってくるわ。いらっしゃい、はい、中は家の中暑いんよ。冬になっても外はめっちゃ寒いよな。そっちの方がマシやろ。よ、ま、ーし頑張るぞ。あと残り1ヶ月ちょっと。バーッ。感じの一日でした。注意せず行けたかな。1ヶ月貯めてみよう。でもほんまにあの思ってなんかしない日って決めたらいいなと思って、今日は注意しない日。いや注意したかな。動画でちょっともし注意してたところがあったらコメントください。ということで今日は、こんな感じで終わりたいと思います。また次の動画で。よっしゃ。